私歌ってあげるからやろうとしてた。男性にずっと構えちゃいけないで。ないのね今日は。じゃあ私歌うからみんな踊って。ここで隅田の方でするか。隅田の方で隅田好きでなだべら。隅田でするか。友達が隅田。Zor mu olur? Yok bunu biz burada tercüme edeceğiz. お、いいね。かっこいいね。ストランデージジャポニー。でもエリカさん歌うんです歌うの？歌うのか？普通歌うんだ？でしょう。これ全部歌おうよ。どれ全部これ全部歌詞全部歌おうよ。そんな長くないよでも。歌うよ。何？歌おう。もう一回。これも先です。楽しいじゃん。最初からちょっと待って。ヒロさんだけ。ヒロさんだけ。いいよ。ヒロ、俺知らんけど。せーの。すごい。もう一回やろう。もう一度。はい、ワン、ゲー、ルー、セッ。もう一回なんだ。誰かで。なんかここがあるね。じゃあ歌う？歌おう？歌おう？歌え。歌え？これから。歌いましょう。いけ。いや、無理。一人は無理。本当無理。それも無理なの私。
Hirosan.ナミさん頑張れ。ナミキ持ってけよ。あ、じゃあ行きます行きます今からナミキ行けよ。行きましょう。大丈夫っすよ。Namiki-san. 間違ってもいいからいいよ。間違ってもいいから楽しみましょう。そう。おい。一言言っていいですか？私より前ですね。素晴らしい。すごいね。最高。歌手並木が歌手の並木ですか。できてるわ。並木さん低音が効いてるからいい。レバーミRedo?
بدو 와이시르상 ودي تدرك اواني الودي هنا روني サータファッシュ歌詞も覚えてるし、でもこれと歌と合わせられるね。 아 이게 이런トライお願いしますトライ ヒロさん一緒にね。 اما تبيجا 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 للباقي من بوزبستان あ